皆さんこんにちは、浪費家の妻です。今回は私がインフルでもがき苦しんでいる1週間のメニューを撮ってみました。興味のある方はよろしかったら最後までご覧くださいませ。一つご安心していただきたいのが、完全に今はインフルエンザ治っております。喉がね、治るのがすごく遅かったのでね、全然動画アフレコも撮れんかったのでやっと今週に入って撮り始めております。はい、ということで1日目のご飯は唐揚げでございました。なんとこの日にね、私のインフルエンザが結構ピーク状態まで跳ね上がりましてずっとね37度とかそんぐらいを行き来していたんですが、この日はね38度ぐらいまで行ったかな。はい、インフルエンザ B 型だったんですが、 B 型ってあまりね熱が出ないらしいですね。 A 型と B 型にそんな違いあるんみたいな思ったんですが、意外とあるみたいで、 B 型私は頭痛と喉、やっぱ喘息持ちなので咳がしんどかったのと、あとは微妙な体温 37.2 度とか4度5度6度、なんかよくわからんけど、そのぐらいの温度が微妙にしんどいんですよねいや動けはするけどしんどいみたいな感じの状態でございました。多分ね、旦那さんとか男の人がその体温であればずっとお布団の中で眠っているだろうなっていう感じの体温ではありました。はい、インフルエンザの話ばっかしているんですが、こちらのね動画内の唐揚げの粉、めちゃめちゃ美味しいのでおすすめでございます。そしてね、これちょっと残るんですよ、液体が。なので今回はエリンギをねカットして残った液体にくぐらせてエリンギの唐揚げとかもしております。めっちゃ美味しかったね。インフルエンザでちょっと食欲が落ちたかなそこではちょっと落ちんかったかな。はい、そんな感じでね、元気はなかったんですが、この唐揚げは食べれる、めちゃめちゃ美味しいです。こちら2種類ございまして、ニンニクがめちゃめちゃ入っているものと普通のタイプのもの。こちらの唐揚げの粉との出会いは、大食いのタレントの方は分かりますかね、ロシアン佐藤さん、そちらの動画をちょっと見まして、はい、唐揚げがどうしても美味しそうでね、そしたら粉使ってる言うんで買ってみて食べてみたらめちゃめちゃ美味しかった。もう本当にめちゃめちゃ美味しかったです。あ、こちら動画内での私、インフルエンザってね、あまり解熱剤を使わない方がいいらしいんですが、もう耐えきれず頭が痛すぎるので、こちらカロナール2錠飲んでおります。最後の2錠でございましたね。ロキソニンよりかはカロナールの方がいいのかなっていうイメージでございます。まあね、医者とかにね相談一切何もせずに飲むのでダメな女ですよねはい、勝手な判断でね、お薬飲むのはいけないことだとは分かっております。はい、その中でね、私お薬に関しまして、3日坊主なんですよ。薬自体も3日坊主なのかっていう感じでございます。この間ご報告動画を上げさせていただきましたんですが、妊娠してたんですね。妊娠していて出血が子宮内に溜まっているということで血腫になっているので、お薬を飲んでくださいってから1週間分ね、毎食分のものをもらったんです。もうね、1週間後に来てくださいって言われて1週間後に行くじゃないですか。薬もう全部なくなりましたよねって言われて、もうほんまギュクってなってやばすぎる、2日しか飲んでないと思ってそうじゃけど、まあ言えんけん、あ飲みましたないですって言ってね、また1週間分もらったんで、今お家には多分、2週間弱ぐらいの
お薬が溜まっております。今日からねまたしっかりと飲んでいこうかと思います。ごめんなさい、また唐揚げのお話に戻るんですが、こちらねどうしてもしんどかったので撮影を中断しまして完成図となっております。急にね唐揚げ出てきたって感じなんですが、めっちゃね揚げ時間長めにするとカリッカリになってね、息子娘もね大興奮で食べておりました。おすすめでございます。はい、また場面は変わりまして、2日目火曜日となっております。この日の晩ご飯は何だったかな、変に気合を入れて作ったような気がします。はい、ありませんか、なんかしんどい時こそ少し無理をして頑張っちゃうっていう時私結構そういうのが多くて、しんどいな、でもやらんといけんしな、あれ食べたいって言っとったしな、やるかみたいなね、しんどい時こそ無理をしてしまうことが多々ございます。そんな中、今回の火曜日作っているもの、なんと豚汁と牛丼でございます。まあね病人らしくないご飯でございますよ。はい、ご飯を作るのは私なんですが、家族みんなね、このなんじゃろう、私以外全員元気なんですよ。なんと息子もね金土日とねすっごいしんどそうだったんですけども、こちらの1週間レシピ始まりました月火水木金、めっちゃ元気でした。はい、じゃけんもうめっちゃ元気な息子を抱えながら、私は一人ねインフルと戦っていたという状態でございます。なんとね娘と旦那には一切映らなかったので、ほんまにねそこだけは良かったなとは思いますが、一人でねインフルエンザやっぱ待機時間とかありますので、治ったとしてもすぐに保育園行けるわけじゃないんですよね。じゃけん1週間、まあ、金曜日除いて月から木曜日まで全部ね私が一人で見てたみたいなそれでね息子がねお家大好き人間になってしまいまして、もう保育園行きたくないコールがね金曜から今ね3月の末の1週間にかけましてすごかったですうちの息子ともくんって言うんですけども、ともくんはママと2人で一緒にお家におるんよねってから毎朝言ってきますが、ごめんねともくんは保育園なんよ、うん、ママはしんどいけお家におるけど君は保育園なんよみたいななんでなんってからね、最近ね絶対なんでなんっていうこんなイントネーションで話してくるんですよ。どこで覚えたみたいなはい、そんなね可愛いエピソードはさておき、動画内では左に牛丼と右側に豚汁を作っております。完全にねお肉の量失敗しまして、豚汁絶対これは具が多くなってしまうなってね途中で思っておりましたが、もう決行しました。無理やりにでも作るという。ただねこの豚汁めちゃめちゃね作り方めんどくさいけどめちゃめちゃ美味しいのでおすすめでございます。今回もねちゃんとレシピ貼っておきますので、よかったらご覧くださいませ。この牛丼もね美味しいんですよ。美味しいんだけどこの日めっちゃ体調が悪くって半分ぐらいしか食べれなかったです。めっちゃ悲しい。すき家だったかな、すき家のとろろがかかっている牛丼、違うな、山かけをトッピングにした牛丼がすっごい大好きなんですよ。じゃけん今回ね山芋すってのせたんですが、それでもね本当に体調悪い時って食べれないんですね。びっくりしました。好きなんですが食べれなかったです。当たり前ですよねインフルエンザかかって熱とか咳とかがしんどい中食べる牛丼はえげつないほど体力持ってかれますよね。回復するどころじゃなかったです。喉痛いしでもね私以外全員がね元気だったんで普通食を作らざるを得なかったですね。しかもね一人分のおかゆ作るのがめんどくさいんですよ。わかります
レトルトのパウチとかね買ってきたらいいんですけどもね、そこまでおかゆ好きじゃないし、じゃけんもう普通に普通食を作っておりましたね。普通に普通食ってどういうことやねんってところどころちょっと言葉が変になるんですが、はい、ご了承くださいませ。ということでね、動画内ではしっかりとご飯ができていっております。豚汁といえばね、必ずごぼうとこんにゃく、そして大根、そちらはすべてマストでございます。それがねめちゃめちゃ美味しいですよね。あの味が染みた大根ほんまにうまい。はい、あとねじゃがいもが入ってるのもすっごい好きで、セブンイレブンのあの豚汁ってわかりますか？あれめっちゃ美味しいんですよね。はい、ということで完成いたしました。こちらが牛丼とろろがけと、あと汁がめっちゃ少なくなってしまった豚汁でございます。こちらね完全に病人食ではございません。でも味は美味しかったです。はい、皆さんカッパ巻きがね急に出てきてびっくりしたかと思うんですが、水曜日はどうしても動きたくなかった、微妙に回復している時こそ動きたくないということで、スシローでお持ち帰りをいたしましてお家で食べております。昼はマック、夜はお寿司ということでね、外食三昧の日でした。はい、日付は変わりましてこちら木曜日となっております。今回初公開とはなるんですが、めちゃめちゃ可愛かったので出しちゃいます。娘がねもうね抱っこ抱っこでねめっちゃ可愛いんですよ。わかります？この笑顔可愛すぎる。この芋っぽい顔といいますか、もうめちゃめちゃ可愛いんですよね。はあ、ほんまに癒し。息子はね見たことあると思うんですが、初めて娘ですね。はい、おしまいでございます。もうねすっごい笑顔なんですよね。可愛い可愛いが、母はまだ絶賛インフル中でございますはい、木曜日でねやっとね少し元気が戻ってきたということで、本来であれば水曜日に作ろうとしていた餃子を木曜日は作っております。餃子皆さんどうされますか？包まれますか？それとも冷凍だったりとかチルドだったりとかいろいろありますよね。はい、我が家はめんどくさい時は味の素のなんかよくわからん羽根付き餃子になるやつ、冷凍のものを買っております。あれめっちゃ美味しいですよね。ただめっちゃ味が濃い。はい、それ以外でしたら大体私はあの餃子手作りをしております。それがね私の母親が餃子を手作りするのがすごい大好きと言いますか、まあ手作りしたら大量に餃子安くできるよねっていう感じの発想でしてそれをね受け継いで私もよくお家でね自分で餃子を作っております。はい、旦那がねめっちゃ餃子好きなんですよ。じゃけんもう大量になんか大袋みたいな皮が入っている袋を2袋買って、それを全部まあ包むんですけども、だいたいね1回で食べきるんですよ。びっくり、ほんとでも実家で6人家族で暮らしていた時はその餃子の皮の袋を3袋か4袋ぐらいは買ってたかな。はい、じゃけん少ない方なんかな。だいたい40個から50個ぐらいは我が家は作っております。じゃけんその2倍じゃけん、私実家におる時に80個ぐらい作っとったんですね。やばほとんど女なのにめっちゃ作ってましたね。はい、そんな感じで我が家はねもともと大家族だったので、まあこうやって私が家庭を持ったとしてもご飯を作る量が時々感覚がおかしい時があるかなっていう感じでございます。中学生の時にね時々ねご飯を作ったりとかしていたので、その時にまあ6人分作ったりとか5人分作ったりとかするわけじゃないですか。はい、じゃけんなんか結婚当初はほんまに作りすぎてすっごいもうブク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 旦那さんが太っていくっていうね。は
はい、今もねそこまで変わらないんですが、はい、こんな感じでねしっかりとご飯を作っております。だいぶねこの木曜日ぐらいはね回復していたと思います。はい、こちら餃子の皮を包んでいる風景となっております。この餃子の皮を包む作業割と好きなんですよね。小学生ぐらいからその餃子をやっぱ実家でねお家で包むので手伝わされると言いますかね、こんな感じでね自分で包んでおります。私の父親がなんかよくわからんけど中華料理屋さんで働いてたみたいなねあの武勇伝があるみたいで何度かねあの餃子の包み方を教えてもらったりとかしておりました。はい、ということでこちら完成いたしました。すべて合計で多分50個ぐらいある餃子となっております。このフライパンねあの結構前に1年ぐらい前かなに買ったんですが、まあ最近ひっつくひっつく、じゃけんなんかネットで調べて塩をいったらいると言いますか炒めたらね回復するっていう風に見たのでこの前日にね塩をいって回復させていたんです。じゃけんこれでスルスル剥がれるじゃろうって思ってもうウキウキルンルンでねめっちゃ並べているんですけども、こちら悲劇が起こりました。もう泣きそうになりましたね。このフライパンへし折ってから捨ててやろうかっていうぐらいねマジ物騒なんですけども、そんぐらいの気持ちになるぐらいの悲劇が起こりました。最後ねちょっと流れるかと思うんですが、はい、ということでねしっかりと餃子を蒸していきます。こちらもねめちゃめちゃ美味しいレシピですので、あのレシピ載せときますね。はい、ということで焼けた感じがしますのでひっくり返していこう思うてね箸を入れたんです。そしたらねもうガッチガチに固まってるんですよ。えって思って、昨日塩をいった意味っていうぐらいねめちゃめちゃガッチガチに固まっているんですよ。ほんまにねこのフライパン捨ててやろうってから思いました。まだ捨ててないんですけどなんかもったいなくて捨てれないんですよねフライパンって。はい、今度ねフライパン新しく買いに行こう思うて、はい、そんな感じでねひっくり返していくじゃないですか。もうね泣きそうになりながらね熱い思いしながらねひっくり返したらもうね3分の1ぐらいしか取れないんですよ。見てくださいこのフライパン、わかります？この絶望感、もうめちゃめちゃにへばりついとるやんみたいなめっちゃゴリゴリして取りました。はい、ということでとりあえずねあの美味しくは焼けました。はい、こちらは小さいフライパン綺麗なやつで焼いたものとなっております。美味しかったです。はい、ということで日付が変わりまして最終日金曜日でございます。金曜日に作ったご飯はオムライスでございます。旦那さんのねリクエストで作らせていただきました。オムライスはね2種類私は作っているレシピがございまして、炊飯器を利用したチキンライスを作る方法っていうのと、あのご飯をねもうあらかじめ炊いておいてフライパンで炒めるタイプのオムライスでございます。その中でね旦那さんが選んできたのは炒めるタイプ、めんどくさいタイプでございます。ただね炊飯器がね量を多く作ってしまうと毎回ね米の芯が残ってしまって何回も何回も炊飯してしまうんで、あのめっちゃ時間がかかるんですよ。はい、じゃけん炒めるタイプの方がまあ楽なんじゃないみたいな感じでね作るのこっちって思いながらねはい、ということで今回は炒めるタイプで作ってまいります。ただねこの炒めるタイプめちゃめちゃ美味しいです。味が濃いっていうんかな、しっかりとねコンソメが入っていますのでめちゃめちゃ美味しいです。しかもねあのケチャップとかもね入っているので、当たり前か、当たり前のことをすごい今すごいねすごいって思いながら言ったんですけども、はい結構ね長時間話しておりますので、言うてもあれか30分か、はい、アフレコ自体には今30分かけてお話をしております。だいたいねこうやって30分ぐらいの動画はアフレコ自体は1時間ぐらいかかるんかな、
はい、あの切ってやり直して切ってやり直してっていうのがね意外とあるんですよ。私あの口が滑って変なことを言ったりとか、あのなんか言葉がおかしくなってしまったりとかっていうのがね、客観的に聞いてみて、あやべえなんかここおかしいなっていうところがあったら切ってやり直したりとかをしております。なのでね意外と時間かかるんですよね。はい、だけどね喋るのめっちゃ楽しいですよね。オムライスのことなんか一切無視してからめっちゃ喋ってますからね。はいじゃけん今回も結構雑談が多めの回となっておるかと思います。まあねご飯の話をずっとしていてもね面白くないと思うんで面白い面白くないはねあんまり関係ないかもしれないんですが、長い動画ですのでよかったらね楽しく雑談ができたらなって思って動画を撮っている次第でございます。はい、この間妊娠の報告をしたじゃないですか。いつもはねこの動画を撮りながらお酒を飲んだりとかしているんですが、インフルの時ぐらいからずっとお酒飲めなかったんですよ。でインフルが治った瞬間にあやべなんか生理来てないなみたいななりまして、妊娠検査薬したらあ妊娠だみたいなじゃけんねインフルからお酒を飲んでないんで、ある意味ねインフルかかってよかったんかなっていう風に思っております。じゃけんね冷蔵庫の中に赤ワインだったりとかお酒だったりとかストロングがね残っていたんですが、旦那も飲まんし母にあげるかと思ってこの間母に全てを捧げました。はい、いやーねお酒ねすごい好きなんですけども、今はねもうつわりがしんどすぎてさすがに飲もうとは思わないですね。はい、タバコもねやめとってよかったなと思います。やっぱ子供のたびたびにね始まってやめて始まってやめてってなったらね結構ストレスかかるんですよね。あれまあねタバコは百害あって一利なしとよく言われておりました。まあその通りだなって思うんですが、やめれないときはやめれないんですよはい、じゃけんほんまにそのやめれそうな時期があったらスパッとやめて、そこからはもう吸わないっていうね生活といいますか、心をねしっかりと保っていかないと、マジでタバコって本当に危ない、危ないですよ。お財布の紐は緩みまくるしね、肺もどんどん黒くなってきてしまうのでねでもねタバコがねね生活の必需品といいますか、私の精神を保ってくれる一つなんだっていう気持ちもめちゃめちゃわかります。もうその精神で言いましたからね、専門学校ぐらいからなんか働くのがやっぱブラックなところでばっか働いていたので、タバコが私の精神剤みたいな感じでねスパスパ吸っておりましたよ。はい、やっとねやめれたんですが、まあ人それぞれということで、タバコは必ずやめないといけないというものではございません。まあ健康を害しているのであればやめた方がいいかなっていう、まあそれはみんなかはい、そんなねタバコのお話をしていましたらチキンライスが完成いたしました。わかります？この手前のところフライパンめちゃめちゃこびりついてるんですよ。え？誰かおすすめのフライパン教えていただいてもよろしいですか？はい、こちらはね小さいフライパンがまだ元気なやつがねあったので、餃子を最後こっちで焼いたんですけども、オムライスの卵もこちらで焼いてまいります。私ね高校生の時に1年間だけ食育の高校に通っておりました。その時にねオムライスの授業を受けていたので、ごめんなさいオムライスじゃありません、オムレツです。オムレツの授業もね受けていたので、ちょっとねウキウキでねオムレツの技術を披露しようかなと思ったんです。下手くそすぎて全てカットしましたいやこんなに下手くそなことあるっていうぐらいね下手くそだったんですよ。むしろねフライパンの中ではちょっとうまくいったかもしれん、そこからフライパンからオムライスの上に乗っけるときにまず失敗しました。はい、すっごい萎えましたねじゃけん旦那のね
オムライスは結構そういう感じでねチャレンジするんですけども、毎回ちょっとね乗せるときに失敗しちゃうのでぐちょぐちょになっちゃうんですねはい、それでも美味しいって言ってね食べてくれるね、本当良かったなって思いますね。はい、皆さんどうですか、オムライスは包む派ですか、それともトロトロのやつが上にかかっていてほしい派ですか。私は包む派でございます。昔ながらのねオムライスっていうのが結構好きでして、こんな感じでね包んでいくんですが、これはね息子用となっております。息子もねオムライス結構好きでね、オムライスが好きなのかケチャップが好きなのか必ずケチャップを先にね拭い取って舐め去って、その後にオムライスを食べてくれます。追いケチャップとかはしないですケチャップだけ食べちゃうのでね。はい、ということでオムライスがそろそろ出来上がります。美味しいですよねオムライス。でもねオムライス屋さんで食べたことないんです。オムライス屋さんに行ったことがなくって、家で作ればいいじゃんっていう発想になってしまうんですね。はい、こちらは私のオムライスとなっております。キッチンペーパーで上からギュッてやってめっちゃ形整えました。はい、じゃけんめっちゃ綺麗にできているかと思います。これは完全にケチャップのかけすぎでございます。血糖値といいますか高血圧になりそうですね。はい、ということでこちら完成でございます。これも美味しいのでおすすめでございます。こちらおまけの土曜日晩ご飯でございます。こちらはね実は金曜日に作る予定だったカレーでございますね。はい、水曜日のお寿司があったのでいろいろとね順番が前後しております。まあ、前後しているのかちょっとよくわかんないんですがずれておりますね。はい、カレーはねみんな食べますよね。ただね我が家の娘ちゃん偏食が激しいもんでご飯にいろいろかかっているのは全て許せないそうでカレーも食べなくなっちゃいました。はい、はい、こちらはねかぼちゃときゅうりのサラダでございます。これも美味しかった。レシピ貼っておきます。はい、ということで1週間のメニューを出していきました。いかがだったでしょうか。インフルエンザでね、もがき苦しんでいたんですが最終日に向かうにつれてめちゃめちゃ元気になっております。はい、こんな動画ですが見ていただいて本当にありがとうございます。めちゃめちゃね長くて私の早口の雑談がね怒涛のように流れ込んできたかと思うんですが楽しんでいただけたかな、需要があるのかな、全くもってわからない動画となってしまったんですが私はめちゃめちゃ楽しかったです。はい、ねおしゃべりばっかおしゃべりがしたい年頃なんですね、一人でおることばっかなんではい、こんな動画ですがこんなところまで見ていただいて本当にありがとうございます。また動画上げさせていただきます。お疲れ様です。